おはようございます。本日は2020年10月28日水曜日、アウェイガンバ大阪戦ですね。の前に一回見てもらいたいものがありまして、得点ランキングですね、J リーグの。1位がガンバ大阪のアデミルソン、19ゴールの記録を取って。で、上田さんも8位にいるんですけど、12位のところにユマがなんと入ってて、早くも1桁、2桁得点に、スマートしてます。シーズン途中で入ってきたのに、なんちょっと勝ちたい 2桁ゴールを2位のしたいですね。このガンバに勝って、ガンバが今1位なんで、フロンターレが12位、ガンバが1位なんで、1位をちょっと叩いて上位浮上のきっかけにしたいですね。よし、アデミルソンだね。スタメン、ゴールキーパー、追う手が、新たな JJF の悪魔や、森田、大島、鈴木優斗さん、タンコミッチの森田、恭平、馬。サブが、チョン・ソンリョン、三好康児、ダビデ・バッジ、上田綺世、谷口彰悟、阿部寛之さんが、久しぶりにサブに入ってますね。で、マギーニョという感じで、パナソニックスタジアム、スイートで、試合ですね。何回か、スタでは試合したね、もう。大スタジアムなんで勝ちたい。行きましょう。扇風機つけよう。暑い暑い。よみなさん、こんにちは。し。こんにちは。今日は実況西岡明彦とパナソニック解ス説タジのア福西崇史さんでお送りしていきます。福西さん、よろしくお願いしま大島す。さんが。はい、今日はよろしくお願いします。お願いします。今日はガンバ大阪対川崎フロンターレのカードです。鈴木優斗さんかな。さ綿貫て、振っあいてにるくの？の雨模様となってしまいましたが、これが両チームの戦い方にどう影響するのか注目したいところであ、す。今だ。大島さんがダートフォーカスさんね。2019シーズンゴール決めたもんね。死因は荒木田康さん。で、ガンバの攻めに転じますか。まあ、順調でした。4人が本当に。で、ガンバの順位ですね。ガンバ戦に行きますか。ゴールキーパー、東口、高尾、三浦、キム・ヨンゴ、遠藤、小野瀬、矢島、井口、宇佐美、ラモス、アディリューション。ラモスって、なじみの外国人がいられなかったっけ？宇佐美とか井口とかもいるから、怖いっすね。実際はこんな感じです。キーゴー。川崎のキックオフで試合が始まりま勝す。て勝て勝てど勝んてなあり試えない合でしになょるんでしょうか。一回一回一回落ち着こう。奈良辰己。奈良たつき。もっそうだ。たいない形もっでたいボないールミをスし渡たしてな。しまいました。味そ方にの出す中でしでょうあんか。ま大きい声は出せないんですけども。ラモス。ラモスまだよ。まだです。シューよトだ。シュートはー。入りません。何が入クロんスねえバーにな。弾かれました。うわ、触ってねえか、うちは。バーに弾かれて、クロスバーに。ポストに当たって、クロスバーに当たるか。ちっちゃかったな、ガンバ。はい。はい。もういた。振り抜いた。ディフェンダーがブロックします。シュートうわキム。キム・ヨンゴンここを起点にできるか。ナイス、野田さん。ボールが中盤でカットされました。やばい。強い。体を決めに来おお、た。さこれはゴールすキーパーが問題なく対処します。みません。問題ない。ノープロブ判断。
ありましたね。三浦玄太。ノープロブレムっていう。井出口洋介。もうダメだ。病気じゃねえや。眠い時にやっつけダメだ。どっち眠いんですよ。動画投稿もあるんだけど、ストックがないんだよね。こっ。よし。絶好のチャンス。素晴らしいパス。キャッチできる。ここはキーパーが執念のセーブ。PK。いや、決めたかったな。決めたかったけど、PK ゲットしたんで、まあいいでしょう。キングオブゾーン。よし、キッカー、ウーマン。いきまーす。よし。ここ。ここは、よし。よしよしよし。まあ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 。でも、周囲相手に先制点は、すごい大きいよ、PK だけど。よしよしよし。PK をきっちりと決めました。大事な1点ですよ。低すぎて。うまくコントロールしてスペースを作っていますよ。それでこのシュートですか。これは恐ろしいですね。よし、先制点。大事な時間と言われる立ち上がりの15分。さあ、守ろう。うまく試合に入ることができませんでした。もう1点取りに行こう。普通、失点は避けて。失点は避けて、もう1点取りに行こう。はい。さあ、いつないか。ラモス。ラモス。やば。よし、やばー。井出口洋介。うわー。同点弾が決まったシュートはキーパーを越え、クロスバーのわずか下。際どいところを狙いましたね。これはキーパーも防げませんね。別のアングルからご覧ください。また次のようなアリオンだったまあまだ言うて1対1だからミッドフィールドでボールを取りました。失点したくじゃないからね。いい形でゴール前まで持ってきました。うん、前当たり。これはいいところにいました。ナイスインターセプト。遠藤康人。さあどう来るのか。押し出した。決まるか。わあもう。ゴール横に早くないともうちょっと奥に行ってくる。ゴール前での落ち着きが光るゴールでしたね。はい。ああいうチャンスをものにできると試合が楽になります。この角度からも見ましょう。さすが周囲ガンバって言ってそうですかね。寝落ちしそうなくらい寝るんだけど、じゃあそれを言い訳にしてはいけない。寝るかろうが何だろうが。こっ車屋慎太郎。おはるはる。コーナーコーナーコーナーキックの判定です。よし、キッカーは大島さんかな。大島さんですね。ひとまず前に出しました。はい、鈴木さん。ここはクロスのチャンス。クロスのチャンス。ここはコーナーキックになりました。もう一回。あ、どうも。あ、来た。このシュートはどうだ。ーコーナーキックとなります。よくしてるね。はい、コーナーキックはやり直しですコーナーキック連れてね。ショートコーナーやってるんでね。いや、いいか。男の精度とかですけど、フィニッシュが精度を欠きました。いや、もったいない。セットプレーは生かしていきたいですね。宇佐美隆。ラモス。ラモス。しっかりとパスをつなぎました。ラモス。素晴らしいセービング。コーナーを獲得。点差を広げるチャンスです。お互いコーナーばっかりね。
今日もいた。ふい。ボールをダッシュ。寄せが早い。うわい。これはどうしましたか。ボールが外に出ます。はい。そっちじゃない。今真ん中に出したかったのに。後ろ下げちゃったな。車屋慎太郎。上り里恭平。ここで攻守が入れ替わります。ほいほいほい、キュウコさん、これです。いいタイミングでカットしました。入り口邪魔、少し楽になりましたね。そう、宇佐美のオフサイドです。似てるな、特徴は捉えてるよね。ボールカット。何かが今日パスを出したい方向と違うところに出してるな。車屋慎太郎、スタジアムのテンションが上がります。ああ、間に合わないか。このまま失点を避けたい。前半ボールを中盤で奪いました。前半3分か、3分に1点入るな。大島亮太、これはうまいインターセプト。そっちじゃない、攻撃を断ち切りました。上に乗れ、ねえ、乗るな。なんつった、ちょっと VBD ヨーグルトアンドカルト。前半終了、スコアは2対1。ゲームはハーフタイムに移ります。ハーフタイムですが、両チームに差はほとんどありませんね。福西さん、どちらも素晴らしいサッカーをしていると思います。同点ではありませんが、まだ試合はどちらのものとも言えません。運なかったね、日本とも。ちょっとここだね、PK。おお、うまい。よし。今日全部全試合同じかキックオフなんですね。後半です。雨が止む気配はありません。止まない、止まない、少しぬかるんだピッチコンディションですね。プレーにも影響が出そうです。今は止まないだけ、それだけだ。車屋慎太郎、もったいない形でボールを渡してしまいました。遠藤さん、遠藤さんまだ現役なんだね。2020年、今シーズンのアデミューソンのオフサイドです。オフサイドね、若干見えないけどオフサイドね。はい、宇佐美貴史、痛い。何してんの、何してんの、出口さん。はい、いいよ。はい、ボールを取りに来ました。ごめん、ごめん。うわー、遠藤強い。ラモス、ラモス怖い。遠藤康人、オッケー、橋本さん、素晴らしいパス回しですね。ゴールチャンス、アデミューソン、おー、外してた。シュートはゴールの少し上をかすめました。よし、大谷さん 6.1 強低いな。何しって低いしね。三浦玄太、三浦玄太、上り里恭平、
ごめん。これはファールの判定です。カードはどうでしょうか。お、オノシの両チームとも動いてきました。で、タンコビッチ変わって、三好浩二さん変わりますね。決めに来た。このシュートはブロックされました。ここはコーナーキックの守り、守備を確認しています。三好さんは行くキッカー、押島さんで行くか。ここは押し出します。ここは簡単にボールを渡してしまった。やばい。サイドのアデミューソンに渡った。19ゴール出口陽介。アデミューソン19ゴール20ゴールにはさせない。シュートを打った。ボールはクロスバーの上を越えていきました。お、宇佐美変えるか。ここで宇佐美が下がります。桑田さん、まあ、桑田に桑ったとか言ってた気がするな。俺攻守の切り替えが大事です。いやガンバ、首位ガンバ相手に遠藤勝ちたいけど、引き分けでもまあ遠藤の存在感は変わりませんね。パスの精度とポジショニングが絶妙です。この年でも第一線でやれるのは素晴らしいですね。本当素晴らしい。引きながら挑戦したいけども、パスをつないできましたがここで奪われました。ああ。パスを難なくコントロール。つまらないミスでボールを失いました。ほいほいほい。上り座と強兵ミッドフィールドでボールを取りました。気をつけたい。ラモス、遠藤康人、パスは完全に読んでいた。お前さん、お前か、行け。三好浩二、三好さん、うわラモス、お前さん強い。綺麗なタックルです。お前さん、お前さん、粘ってきて危険な位置です。緊張感が増してきます。出せるか、行け。三好浩二、あ、遠藤康人、選手が倒れていますよ。肉離れでしょうか。ガンバ選手倒れてるな。アデミューソン、アデミューソン怖い。アデミューソンは素晴らしいセンスの持ち主です。うまいパス。相手に渡ります。ここはガンバ大阪のコーナーキックです。お、ナーさんに代わって両チームの選手がピッチの脇で準備をしています。小島さんが負傷したらしいです。スルッと小島さんは負傷してるのに小島さん変えないんだ。素晴らしいパス。シュートは枠を外れます。イメージとは大きくずれてしまいましたから。スタート12分か。欲しいなぁ、同点ゴール。同点ゴールが欲しい。サポーターが声援で選手を後押しします。私同点ゴールが欲しいの。チャンスですね。同点ゴール、くれー。少ないチャンスをものにしたいですね。お、マーティさんございますか。ここでカードを振ってきました。チームへの活性化となるでしょうか。コーナー、ああ、コーナー入んねえな。チャンスを演出しました。相手のキーパーも一瞬ヒヤッとしたでしょうね。勝負はまだまだ分かりません。コーナーの回数は多いんだけどな。アデミューソン、見えないかな、コーナーから。三浦健太、
出口洋介。一人選手がピッチに倒れています。また宇宙選手じゃん。やばゴーゴー、お前怪我してたんじゃないのかよ。やじま怪我してんの休めよ。怪我明かすんぞ。自力の差が出てしまった形になりました。そこにいましたか。これだけゴールに近いと確実に決めてきますね。うわー、やじま、いや、怪我してんだから下がってくるよ。矢島美容室。残り時間は少なくなっています。サムラインの同期だね。会えますかね、本当に。少しなら縁も持ってってますで、今のことも知らないんだろうな。素晴らしいポジショニングと視野の広さで決めました。シュートは枠を捉えていません。もう大津は 5.6 低いな。やっぱ今何時の手思ってたかった。今アデミウソン、アデミウソンにゴールないね。今日倒れている選手がいます。肉離れでも起こしたのでしょうか。別倒れるじゃん。うちの選手がボールが中盤でカットされました。井出口洋介通った。いい形になる。あーやばい。これはここはキーパーが積極的に出ました。滑ってたね、あいつのフォワード。次に1点返そう。あんじゃないか。フィールドの中盤でボールを奪いました。うわもう久しぶりの敗戦だな。スイ頑張って言えば敗れる結果となりましたね。今後に向けてどのあたりが改善すべき点でしょうか。俺がやってたんだ。ごめん、そうです、ね、申し訳ない。チームとして光るプレーもいくつか出せていましたから、あとはその形をどんどん増やしていきたいですね。あーごしも早く寝よう。今日は眠い日のやつダメだ。やっぱそうするよ。DK も出なかったけどね。すぐに追いつかれてんだから、そこからまたすぐに勝ち越しゴール決められて、怪我して矢島さんに決められたからね。じゃあ 7.4 一番高いのか、馬がチームで。あー鈴木キュートさんとか低いっすね。三好さんとか、井出口さん 8.1 MVP ですね。おめでとうございます。矢島さん、怪我してるのに 7.5。 アディメルソン 5.8 低いっすね。ウサミも 5.4 で、オノスさんも良かったけど、東口も良かったけど、はい、そんな感じです。いや悔しいな。負けるってやっぱ悔しいね。当たり前のことかもしれないけど。あ、待って、ガンバ大阪が優勝したの。あ、マジで表彰式ってなかったけど優勝したアジェスに勝って、マジか、マジか。おめでとう、おめでとうございます。ガンバが勝ったし、勝ったって優勝したし、そんなに試合はだって、あ、次はもう札幌戦が最終戦なのか。ガンバが優勝、あー勝ち点69。なるほどね。2位にもう追いつけないもんね。って試合じゃ、うわー、ガンバに優勝を目の前で試合となったな。2006年シーズン思い出すよ。いやー目の前ガンバに優勝されたくなかった。まあ、優勝シーンはなかったけど、うわそれは唯一の救い。そうだったね、ガンバ優勝あかかってたんだ。だからあんな気が入ってたのか。おめでとうございます、ガンボウスクさん、おめでとうございます。さあ今日は最初に選ばれてないの。マジで、マジで、マジか。最初に PK 決めて3試合のところ決めてるのに選ばれてないのか。マジか。シミュレートしますか。
ゴールキーパー、チョン・ソンリョン、マギーニ、チッジ・ウーナンのボイジョと、谷口、下田、斎藤、長谷川さんも久しぶりだね、阿部、ライベルバッチ。サブが、オルテガ、クルマヤ、マータイ、タンコブチ、脇坂、上田、ユー・ジュアンさんが、サブに入ってますね。さあ、それくらい勝ってよ。何もない。あ、白井さんにゴール決められてる。ちょっと、あ、新藤さんにイエローカードで、車屋さんにが出て、谷口さんにイエローカードで、アンデルソンのペースに決められてんじゃん。2対0か、おいしい、せめて1点返してくれ。ライブルバッチ。はい、乾杯です。はい。はい。だけど10月にシーズン終わっちゃったんだけど、あと2ヶ月何しようっつんだよ。最終順位が、フォンタレは12位と、下の方っすね。うわぁ。ちょっと残念なシーズンでしたね。ここら辺見てみるか。大会最終選手はアデミューソン、得点王だもんね。ゴールデンブーツ19ゴール。ベストイレブン。4大会やっぱりないか。リンナー、小川、進藤、チアゴ・マーチンス、小泉、宇佐美、井出口、マークス・ジュニオール、金子、アディミソン、杉本。はあ、最初ゴーキーパー。あ、東口さん。月間最終選手はアンデルソン・ロペス。はあ、なるほどね。またも輝く斎藤。斎藤さんが輝いてそうです。よかったですね。はい、というわけで、じゃあ次の、次つうか、移籍シーズンだね、次は。うん、とか移籍オファー来れば移籍してるんですけど、またヨーロッパでプレーしたいな、俺は。結局10ゴール決めたからね、シーズンで。10ゴール決めてるんで、移籍したい。4体で。タイトルも取りたいけど、移籍したい。ヨーロッパでプレイしたい。はい、というわけで、これ裏でやっちゃおうかな。こういう、なんていうの?トレーニングは。なんか進展があったら動画にしようっていう感じですかね。というわけで、1年間お疲れ様でした。また、来季もよろしくお願いします。では、ありがとうございました。悔しいなぁ。